こんばんは、BR チャンネルファッションカレッジ講師の星葉義正です。こんばんは、MC の寺田由紀です。そして、今日もゲストの方に来ていただいております。グジの田野さんです。よろしくお願いします。お願いします。そして、リングの宮本さんです。よろしくお願いします。はい、最近特集のムービーが公開になっておりまして、ね、めちゃくちゃダンディーでしたよ。めちゃくちゃ照れくさいんですよね、あれ。田野さんがなんかギュッと詰め込まれた動画だなと思ってます。あ、そうですか、はい、素敵なコメント、特に星野さんね、感動しました、ね、素敵な下ネタを。大丈夫ですか。いや、もう完璧ですね。もう少しちゃんとしたコメントが欲しい場合は、はい、僕の左の乳首をですね左に3回右に2回こう回していただけると何のダイヤルだよクリスマス前に大丈夫かなと思うのが。でもね、クリスマスらしい日程。いや、本当ですよね。綺麗な色ですね。そうですね。それどこの V ネックなんですか。これはジョンスメドレーですね。中の T シャツはマイストーリーっていう、マイストーリーいいですよね。はい、もう肌触り最高ですから。めちゃくちゃいいですよね、ドイツの、はい、V ネック、うん、最近ちょっと個人的に押していこうね。押してますよね。最近 V ネックばっかり着てるんですよ、ね、この丸に V を合わせるのが、うん、こんな技があるのかと思ったんですよね、うん、ありがとうございます、うん、もうちょっと V が浅いと、うん、そのまま着てもいいかなとは思うんですけど、これぐらいの V だったら T シャツ重ねた方がいいかなと、うん、マンドーっていう日本のブランドがあるんですね、はい、そのマンドーさんがされてるのを見てめちゃくちゃかっこええやんと思ったのが、まあ、きっかけではあるので、まあ、正確に言うと自分発信じゃなくてちょっとパクってるっていうのもあるんですけど、ね、取り入れてるってことですね。そうですね、うん、対照的に宮本ちゃんは、はい、ね、シックな感じ、シックな真っ黒な感じで、それ何を着てるんですか今日は。僕もタノと一緒でジョンスメドレーのタートル、タートルネック、はい、カーディガンはファブリッツォデルカルロ。おお、懐かしい、はい、いいブランドなんですけどね。いや、知ってますね、もちろん。ファブリッツォデルカルロでもやったことないかもしれませんね、 BR で。まだまだいっぱいいいブランドがありますね。なんか今それ感じました、はい、ということでお二人に来ていただいたということはグジさんとリングさんでおすすめのものをご紹介していただくんですけど、うん、後ろにかかってるので、まあアウターですよ。ちょっとそれに関連する質問があったので、あ、はい、背が高くなくてもロングコートが似合う工夫があれば教えてほしいです。なぜか千と千尋の顔なしみたいになっちゃうんですっていうあ、下までね、バーッと、はい、私も身長小さいので真っ黒のロングコートとか選んじゃうと顔なしになりそうなのめちゃめちゃわかります。女性だとロングコート流行ってますけどヒール履くと比較的緩和されるのかもしれないですけどね、男性の場合どうやろうね。皆さんお客様すごい気にされるよね。そうですね。無理にね、ロングコートを着るっていうことも必要ないと思いますので、うん、やっぱり自分のこう体に合ったものをやっぱお選びになられるっていうのがいいと思いますし、うん、まあ、この今日ご紹介する予定のこうヘルノのコートなんてちょっと軽快さのある着丈なんですね、うん、こういうものを選ばれるとまず問題なく着ていただけるかなとは思うんですけどね。流行ってるから流行ってないからとかっていうので取り入れちゃうと絶対失敗するんで、うん、着てみて似合わないんだったら取り入れない、うん、どうしても欲しいんだったら着丈を切る、まあ、もしくは少し厚底の靴を履く、うん、それでも男の人は限界があると思うんですよ、うん、そうですね、多分5センチぐらいだと思うんですね、まあ、ロングコートを着たい気持ちも分かるけど、うん、それよりも似合うものを選んだ方があなたがかっこよく見えるよっていうのがやっぱり皆様の相違ってことですかね、うん、はい、うん、多分みんな一緒だと思いますね、うん、じゃあちょっと皆さん参考にしていただけたらと思います、はい、それではじゃあアウターご紹介いただきましょうか、はい、グジさんとリングさんでご紹介するブランドが違うんですか。そうですね、グジでは長きにわたってヘルノをずっとおすすめしてるんですね。特に今年のコレクションが素晴らしくてたくさん選んできてますので、うん、対してリングさんは、はい、もうリングの絶対的エースの、うん、まあ、ダウンアウタームーレー、ムーレーだ、ヘルノ対ムーレーってことなんですね。これでも両方とも人気ブランドだからな。そうですね、お二人のプレゼン対決みたいな感じですかね。またちょっとやめてくださいよ、うん、これ売り上げ出ますからね。そうですね、やばいなこれはめっちゃドキドキしてきたじゃあ1着ずつ交互に参りましょうか、はい、行きましょうか。じゃあ先行どっちにしますか、はい、宮本さんからお願いします。私から。じゃあ先行ムーレーで、はいはい、でまずは、はい、まずはシーロです、はい、シーロ、はい、日本国内でもシェアがダントツ1位の、まあ、人気モデル。特徴は2つボタンダブルブレストのスタンドカラー、はい、ちょっとミリタリールックなフェイスに対してウールカシミヤを搭載をして、でかつモダンなブラックという。なるほど、はい、今日着たらぴったりですね。そうですね、ちょっと着てみて。まあ、なんかこういう、はい、あ、似合う、あ、こういう、ね、黒黒で合わせていただいて、めちゃくちゃ似合う、はい、着丈も長からず短からずっていう、でジャケットの上からもジャケットの裾が
ほぼ見えない、ちょっと隠れるぐらい、ね、着丈になっているので、はい、まあ、ちょっとオンタイムにも着れるというところで、まあ、あとはウールカシミヤのこのやっぱり繊細なタッチが確かに、非常におすすめです。なんかこの襟元の立ち上がりとこのダブルの合わせがこう浅いじゃないですか、はい、だからいいですよね、モダンに見えて。そうですね。ちなみに48ぐらいですか、うん、これで今これ48です。48、はい、うん、いや定番でかっこいいですね。ね、かっこいい、うん、じゃあ田野さんもありましょうか。田野さんは何を着るのは、最近だとダウンブランドとして人気がというか知られていると思うんですけど、もともとはラグジュアリーコートブランドなんですね、うん、カシミヤ100なんですけど、リサイクルカシミヤ、うわ来た、環境に優しいっていう取り組みをすごくしている会社で、まあ、それをこう一つ表したようなダウンです。でもね、ヘルノじゃないですか、うん、しかもリサイクルカシミヤ、価格がすごい気になるんですけど、はい、これちょっと一度着ていただいて、はい、ちょっと短めのダウン、アウターっていうのが流行ってまして、はい、これ今年出たラインなんですけど、あ、かなり軽快ですね。軽快なんですよ、うん、短くてラグジュアリー、うん、ヘルノはいろんなシリーズがあるんですけど、リゾートコレクション、はい、まあ、リゾートといえばやっぱりこう南の島を思わせると思うんですけど、うん、ヘルノはトリノなので、うん、ウィンターリゾート、まあ、ウィンターリゾートを表現したこれブルゾンなんです。軽快でいいですね。軽快でこうスナップボタンで、うん、ラグジュアリーですけどもうスポーティーでかなり動きやすいっていうのがお似合いです。星葉さんの気になるお値段、うん、聞きたい。20万9千円です。おお、決してこれも安くはないんですけど、確かにカシミヤ100で、うん、で環境に優しくて、さっき触ったんですけど、はい、めちゃくちゃいい、ふわふわでした。めちゃくちゃいいんですよ。ちなみにムーレーの方はいくらでしたっけ。23万8千円です。まあ対決ですね。でもそれはここのファーがめちゃくちゃいいんですよ。確かに、シールは、ね、まあ、いい対決ですね最初から。いやちょっと第2戦いきましょうか。はい、じゃあせっかくなんで第2戦田野さんからいきましょうよ。あ、僕からですか。そこは平等にね、やっぱ。ああ、なるほど。ね、じゃ続いてのじゃあ、はい、ヘルノは。ヘルノは、うん、まあ、ウィンターリゾートっていうラインもあるんですけど、うん、大人気のラミナ。あ、これ人気な。スポーツ系のシリーズです。機能素材ゴアテックスを使ってます。ゴアテックス、防風透湿で暖かい、うん、この3つを兼ね備えた素材を使ったダウンです。普通のショートダウンに見えると思うんですけど、見えます。ちょっと今っぽいんです、うん、ちょっとゆる、うん、横もちょっとこうスリットが入ってまして、本当だ、クラシカルなブランドが作るちょっとモーダな、グジってモダンさを取り入れたい、意識してるってことですね、はい、まあ、これにこうウールのパンツを履いていただいてもいいですし、まあ、ジャブスのようなドローコートでもいいですし、スニーカーも履いていただけるという、どっちもいけますね。でこのダウンのこの幅も広く取られていまして、ちょっと違って見えるんです。ちょっと着てみていただいていいですか。あ、スリットいい、効いてますね。この横のスリットがすごくかっこいいんです。かっこいい、かっこいいですね。横にこうふわっと後ろにこう広がるような感じなんですよね。で汗をかいてもゴアテックスなのでそんなにこう蒸れない。このね、ラミナーのシリーズ、ファッション業界みんな好きですよね。大好きなんですよ。洋服好きな方だったらやっぱりこのラミナーがやっぱりかっこいい。それスリット欲しい。太いパンツ合わせていただいて、あ、いいですね。今日はあのザンス履いてるんですけど、ザンスなんか履いていただいてもちょっとモーダーな感じで、めちゃくちゃいい。ちなみに値段はいくらぐらいですか。10万8000円。あ、あれ買います。本当ですか。46買います。めちゃくちゃいい。黒と紺とグレーの3色。黒いきます。おおおお、かっこいい。宮本ちゃん買います。入りましたよ。やった、ずらじゃあ宮本ちゃん行きましょう。いやでも素晴らしい。ちょっとそのムーレーなりのスポーティーというところを意識しまして、ちょっと新型モデルのロベルトというちょっと新しい提案ですね。ダウンアウターってちょっとストリート系のちょっと肩の落ちたようなボリュームのあるものが割とあのここ数シーズン流行ってはいるんですけれども、そこをちょっと模倣させつつエレガントに仕上げた一着。ちょっと着てみていただいていいですか。同じ黒のダウンだけど表情がまた違うな。そうですね、あの特徴がここ あのバイカラーにストラグラン風のデザインと、あとはもうこのショート丈のこのボリューム感ですね。なんか面白いですね、違う生地を合わせてる感じが。お値段は、はい、ちょっと10万8000円だとやりづらいですね。24万6000円です。お、はい、いいところ行きます ね。でもそれ中のダウンがめちゃくちゃ上質なんですよね。あのそうですね、あのシベリアさんのホワイトグースを使っているのと、撥水コーティングをしているのと、黒の袖部分はストレッチナイロン。なるほどね、着やすいんですね。はい、また悩むやつですね。スポーティーなダウンが第2戦でした。はい、はい、そうですね、はい、じゃあ続いて次宮本ちゃんからでいい。私そうですね、はい、ショート続きでダジー
っていう。ダジー、まあ、もともとムーレーってミリタリーをモチーフにしたデザインが多いんですけれども、まあ、これなんか N2B と言われるショート丈のリブ付きのファー付きっていう、うちのお店でも非常に人気の高いのダークネイビーをちょっとチョイスしました。かっこいい、これちょっと濃いよね、はい、それも着てみていただいていいですか、はい、あ、まあ、さっきのとはちょっと違う、またコンパクトさが、うん、確かに、まあ、ムーレーって割とミドルからロングのイメージが強くて人気なんですけど、はい、うん、まあ、割とあのここ数シーズンこういうちょっとショート系の、うん、あのモデルが非常に人気で、ファーのゴージャスですね。そうですね、お芝さん大好きな小顔効果ファーじゃないですか。いや、そうですよ、すごいボリューム。ちょっと大きい、ちょうど大きいし、ね、そう、いい例になったね。いやいやいや、ムーレーってただただかっこいいよね、うん、まあ、おしゃれですね、よくできてますよね、かっこいい、はい、なんか男が好きな感じですよね。テクノってどっちかっていうと粋な感じがするんですよね、うん、あんまりデザイン的にもそんなに派手なデコラティブじゃなく、普通の良さっていうのがやっぱヘルムの良さやけど、やっぱかっこいいね、うん、ムーレーって。じゃあヘルノからはこの N3B、 長めのやつで、そうですね、ウールライクなポリエステルなんですけど、素材の開発っていうのもヘルム素晴らしくて、表面ヘルンボーンになってまして、結構ラグジュアリーな色は。これはチャコールグレー、チャコールグレー。僕も顔大きいんで小顔効果ありますかね。大きくはないですけど、めちゃくちゃファーの存在感は、うん、ね、結構ボリュームがあって、これはロングなんですけど、あのジャケットの上からも着れますし、ここの襟の立ち上がりがすごいかっこいいですね。かっこいいんですよ、これめちゃくちゃかっこいい、はい、あの宮本ちゃんが言ったようにショート丈っていうのが結構流行ってるんですけど、このかっこよさならいけるやろうと。いやー、いけますね、いうことで、うん、N2B 対 N3B、はい、またすごい対決だな。ヘルノなんでミリタリー調のものでもちょっと上品に。確かに、うん、ちなみに値段はいくらぐらいなんですか。これ23万円です。23万円、はい、おー結構。そしてヘルノの方は13万3000円。ちょっとお得ですね。そうですね、値段を言うたびに宮本ちゃんが汗を、そうですね、もう手借り始めてきました。見てる人めちゃくちゃ悩みますよね。あ、そうですね、じゃあ続いてまいりましょうか。はい、じゃあ最後オーラス。お、オーラスだ。まあ、あの先ほど着丈の長い、はい、コートをどうすればいいですかっていう、うん、まあ、いう質問がいただいたと思うんですけど、まあ、これぐらいの丈だったら程よいロングでいいんじゃないですかっていうふうにおすすめしたのがこれです。これヘルノの真骨頂だと思います。あ、中がダウンのやつだ。表地がコロンボのカシミヤですね。カシミヤ100なんですね、うん、しかもコロンボのカシミヤなんですけど撥水なんですよ。へえ。でもカシミヤの良さっていうのは損なわれずに艶やか。このね、小島さんのデザイン、うん、イタリア人めちゃくちゃ好きなんですよね。まあそうですよね、中にこのダウンが入ってるって、エレガントスポルティーボ、そうですね、取り外しも可能なので取っていただくと普通のチェスターとしても着ていただけます。いや、なんかスーツの上にダウンっていうのもあのハイブリッドこそ、そう、ハイブリッド、ちょっと日本人としては分かんなかったんですけど、うん、これ着てますね、みんなね、着てるんですよね、いますね、イタリア人好きなんですよね、これめちゃくちゃ暖かくてエレガントっていう、うん、形も綺麗ですね。そうですね、でこの丈の長さもそれほど長くない絶妙な丈なので、うん、背の低い方、気にされている方も抵抗なく着ていただけるのではないかなと。結構でもモダンですね、ラペルも細いですもんね。そうですね、うん、色も最高ですしね、本当にエレガントでありながら、うん、モダンっていうのがヘルノの、ね、真骨頂ですね、はい、さっきそれ触らせてもらったんですけど、うん、めちゃめちゃ気持ちよかったです。めちゃくちゃ気持ちいいんですよ。じゃあラスト、宮本さんも、はい、ちょっと違う意味で肌触りのいい、ちょっとこの、うん、先シーズン多分星葉さんもご紹介していたヘルシンキという極寒地用のダウンのちょっとリモデルというか、少しあのタウンユース用に改良したフェルディという、うん、これめちゃくちゃかっこいいじゃないですか。ですね、ネイビーとブラックの2色なんですけど、これもマイナス25度まで、まあ、ヘルシンキほどボリューミーで着丈もないので、うん、それちょっとロングをトライされたい方なんかにもいい、ちょっと着てみていただいていいですか。はい、おこのやばかっこいい、これ存在感って感じです、ね、ボリュームはあるんですけど、うん、いやらしくないというか、うん、最後いいの持ってきたな、これこれあのネイビーなんですけど、うん、まあ、ブラックも非常にモダンでかっこいいですね。スーツの上に着ていただいてもいいですし、もう本当にこういうハイゲージのスタートルの上にっていう、うん、ヘルノもムーレーもやばいな今回。最後ムーレーらしい存在感を見せてくれたなって感じがしますよ ね。ヘルノのなんかこのエレガントさみたいな軽快さもあるけど、うん、4番対決難しいな、これでも高そうやね。33万6000円ですね。それやろうね、いきますね、はい、ちなみに田野さんのヘルノはカシミヤ100で、はい、
24万5000円です。本当に長く着ていただきたくて、これはもう何シーズンやってるやろう、ちょっとディテールが変わったりしてるんですけど、やっぱ人気なんですね。このカシミヤのデザインのものは毎年人気ですね。なるほど。ぶっちゃけ本当に欲しいのどれなんですか。買いたいなと個人的に本当に思ってるのは、はい、星葉さんも買うって言ったこの、おお、それなんですね。ゴアテックスのちょっと気が利いてるんですよね、デザインとかシルエットが。お値段もそれほどお高くないですし、使いやすそうですし。宮本さんは。僕はこれですかね。この新鮮さのある。なるほど、ね。はい、お二人両方黒なんですね、はい、黒でショートでっていうところが、うん、そうですね、ちょっと気分的な感じなんですかね、はいはい、面白い。対決とは言いましたけど、うん、それぞれの魅力が伝わった回になったんじゃないかなと、ね、いや面白かった今日、はい、ありがとうございます。面白かったです。面白かった。ヘルノもムーレンもすごくいいものが揃っておりますので、うん、ぜひグジさんそしてリングさんに行ってですね、まずはちょっと着てみていただいたりして、うん、はい、無理な方も BR オンラインに商品は揃っておりますので、ぜひぜひ皆さんご購入いただけたらなと思います。告知何かあれば。弊社動画をやってますよね。そうですよね。そのグジネットワーク、はい、動画毎週1回ぐらいですかね、うん、上げてますので、ぜひご覧になってください。ぜひ皆さんそちらもチェックしてみてください、はい、それでは本日は以上です。ありがとうございました。また次回はこちらです。服のお直しについて。今日はこれ見逃せないですよ。全く同じものの色違いなんです。ちょっと大きいんです、直してもらったら。確かにすっきりしてるわ。セットしましたね、うん、ボディですね。身幅細くして、身幅を細く、はい、このお袖筒も細くして、はい、ダフルに当然パネルも作り替えてますね。リフォームってこんなに変えれるんですね。あのさ、ぶっちゃけ、うん、ヘルノとムーレどっち好きだった。雰囲気が違うから両方買ってモードに合わせてほしいなって。なんかやっぱりムーレーって存在感、うん、重厚感で、流行りのちょっと進化系パンツとか、うん、着てる時はヘルノみたいな風に見てました。絶対かっこいいじゃんって思うんですよ。確かにヘルノって警戒感っていうのをすごい演出できそうだなと思ったんで、うん、ちょっとわかる。わかります。しかも、うん、両方買ってほしいと。着てみないとわかんないしね。そうですね。次週はこちらです。どういうことですか。宣伝始めますね。お願いします。はい、ということで、今月11日に発売になりました寺田由紀の体重録初書籍です。今回初めてビジネス本を書かせていただきました。コミュニケーションに悩みがある人、どうしても緊張しちゃうよとか、対人関係にちょっとお悩みがある方にぜひ読んでほしいなと思うので、ぜひよろしくお願いします。そして僕のも抱き合わせで買ってね。色気力と対峙力でよろしくお願いします。それではまた皆さんお会いしましょう。また来週。チャンネル登録はこちら。チャンネル登録お願いします。お願いします。そしておすすめ動画がこちらです。こちらです。こっちも見てね。お願いします。